皆さんこんばんはということで、今回はですね、デイトナオカルトトークでございます。よいしょ。イエーイ。ということで、一応 MC をですね、七種の若見信が務めさせていただきます。そしてお相手は、はい、初めてのハヤブさん、よろしくお願いします。何喋る？何喋る？ざっくりと、はい、まあ、台本みたいなのは一応、ね、いただいて、テーマみたいなのはあるんですよ。はい、で、怪談一コアもうオールジャンルです。はい、怖いのね、オールジャンルでなんかいろいろトーク繰り広げててくださいみたいな感じなんですけど、うん、最近どういうお仕事が多いですか？最近はなんか考察みたいなお仕事が多くて、誰かの心霊話とか不思議体験を聞いてどういうふうに思いますかとか見えましたかとかっていうのがあるんですけど、この前もね、あの見えてる3人の心霊トークっていうイベントに出させていただいて、見えてる側としてシーケンス早友くんとヤスーくんと私、そして喋る方のゲストとして山優さんとあのアミくんが出たんですけれども、全員ぽっちゃり。そうだよ。何ですかその。あ、でもね、シークエンス早友くんが二十何キロ痩せて、今痩せたよ、ね、ガリガリな、一人だけガリガリなの。ね、ずるいの。一人だけ痩せてるよね。で、全体の集合写真撮ると、みんなぽっちゃりだから、私ちょっと中ぐらいに見えた。そんなデブに見えなかった。そんな怖い話じゃないんだよ。いやいやいや、そんな、その中でもだってね、痩せてる方じゃない。そう、だから痩せてた。痩せてる。すごい痩せてた。不思議体験、ね。不思議体験。え、で、そのそう、うん。で、そこで、あの、ゲストの山優さんがいらっしゃったんですけど、はいはい、私ずっと山優さんじゃないと思ってて、ヤバ優だと思ってた。ヤバ優。まあ、ある種ね、ヤバ優ですけど。いつも呼ぶときに、山優さんって呼んでたんですけど、はいはい、その日は、リアルヤバ優だったんですよ。あの、山優さんって、なんか、ねっとりと、じんわり嫌な気持ちが染み渡るような怪談をする方なんですけれども、ね、うん、まあもちろんね、怪談も怖かったんですけど、はい、山優さんが喋り始めたら、うん、山優さんのお話に引き寄せられたお化けたちが、大量に会場に押し寄せる、うん。マジで？で、私とヤスー君は、喋りながら、喋りを聞きながら、うん、あれ来たなみたいな、目くばせとかして、見えてるねみたいな感じでやってたんですけど、そのうちに、もう、パンパンとか、とかって、お客さんまで全員聞こえるぐらいのラップ現象だったり、人の声が聞こえたりとか、今まで霊体験したことなかったんですけど、今日は聞こえましたみたいな。お客さんが多くて、うん、だから山井さんのお話も怖いけど、うん、寄せる人だから気をつけて聞かないと怖いなと思いましたね。寄ってくるのは様々。もうほんと様々でした、もうそれこそ老若男女問わずのお化け、年代もバラバラ、バラバラでした。で、特に悪さしてたのは、なんか、悪さしてた中年みたいなおじさん。え、中年のおっさんの幽霊が悪さすんの？私と安くの後ろで、みたいな、いちいち、なんか、吐息なのか、喋りなのか、声を出してくる。あとは、なんか、おばさんの霊みたいなのは、なんか、照明とかをいちいち触って、パチンパチンって鳴らしたり。いたずらしてる。いたずらする人がいましたね。なんか、その、みんなで、こう、体験すると、まあ、そのね、ヤスとか、ウッサンとか、ハヤトモとかは、ちょっとね、僕の中では、その霊感が一個上だなと思ってるんですけど。そんなことないです。思っててね。で、みんなで体験すると、ああ、やっぱそうなんだなと思ったことがあって、はい、うん、半年以上前かな、仙台にね、僕とヤスと、あとガンジー横須賀の3人で、イベント行ったんですね。はい、で、ホテル泊まったんですけど、うん、そのホテルっていうのは、ヤスが、まあ、探してくれて、取ったホテルなんですけど、まあ、その、急遽ホテルを取るような感じだったんで、うん、結構その古めのホテルなんですよ、うん。で、なんかもう部屋の作りとかも、まあ、ちょっと古いタイプというか、まあ、ベッドあってみたいな感じなんですけど、ちょっとだけ古いと。うん、で、部屋横並びに3つポンポンポンってね、こう取って、僕真ん中で、で、部屋の右側にガンジーで、左側にヤスやったんですね。で、壁薄いんですよ。で、壁が薄くて、ヤースが奥さんに電話してる声とかも
聞こえてくるぐらい。で、右側のガンジーは、ドタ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 、なんか音を立てとると、うん、え、あいつなんかエロいの呼んでんちゃうかなとか、いろいろなこう妄想しつつ、うんうん、で、どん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 なってて、で、まあ僕もね、はい、この、いろいろ風呂とか入り終えて、で、そろそろ寝ようかなと思っても、本当に深夜3時過ぎですよ。うん、電気消して、ベッドにこうね、大の字バーってね、こうよく倒ってたら、うつ伏せパターン。うつ伏せパターンで大の字がこうバーってね、こうね、横倒ってたら、急に空気が変わって、あれと思って、まあエアコンつけてるけど、うん、あれみたいな。なんでこんなちょっと空気変わんねやろうなと思ったら、ガチャガチャ、ガチャガチャって音がして、うんんと思って。扉の方見たら、かすかにやけど、ドアノブがカチャカチャ、カチャカチャって動いて、はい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 と思って、来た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 と思って、で、俺はもう何もせずに、もう静観しようと思って、無視してたんですね。で、そのカチャカチャが、まあね、その僕が目撃した、本当に1、2分後に、隣のガンジーの部屋から、うおって聞こえたの。いつも体験してんちゃうと思って、うん。で、僕はもうそれの時点で、ちょっとワクワクしだして。ワクワク、そうそうそう。今 LINE したら帰ってくるかなとか思って。うん、でもまあまあ明日聞けばいいやと思って。で、無視してるんですね。そしたら、翌朝ですよ。ロビーで集合したから、ロビーにね、こうエレベーターで降りてったら、ガンジーがいたんですね。で、おい、ガンジーっつったら、ノブさんノブさんって寄ってきて、幽霊来たよね幽霊来たよねって言ってて。マジでっつって。ちょっと説明してっていうね、聞いたら、同じように、ドアノブをガチャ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 されたと。ほう。俺と全く一緒やわ。うん、これちょっと待って、つって。俺と二人だけかなって。ヤースのところも来てたら、なんか確認しに来てるよねみたいな、うん。どっから来たんやろみたいな。ちょっとヤース黒の的があったら、ヤースがジーンってエレベーター降りてきて。で、ヤースが来て。で、俺ら二人の顔見なり、いたでしょ。ここ。ここいたでしょ。マジでつって。え、どんなどんなんつって。俺らも一応昨日体験してるよって、うん。いや、さ、ね、僕もね、つってなんかこうね、電話し終えて、で、もう寝よっかな、風呂入ろっかな、みたいなんで、もぞもぞしてたんですよって。そしたら、ドアノブガチャガチャされんのって。で、多分、なんかドアの向こうになんかいる気配がしたけど、もう無視しちゃいましたわ、みたいな。二人どうでしたって。いや、ほぼほぼ一緒だよ、うん。ドアノブガチャガチャされたわ。そのホテル、本当は言いたい。本当は言いたいです。はい。でも言えないんでね。大まかに言うと？大まかに言うと、うん、大まかに言うと、まあ、カタカナパターンですけど。何県の、アナル何、アナル場所ね。はい、仙台です。仙台の、まあ、後でね。まあ、カタカナホテル。カタカナホテルです。いやー、なんでガンジーだけ叫んでたの？なんか怖かってんて。ガチャガチャで。ガチャガチャが怖かってんて。しかも、みんな、お化けって認識してたんだね。はい、俺はね、うん、なんか、ガチャガチャっていう、もうその前の気配から、なんか怪しいなと思ってたから、うん、警戒しつつ見てて。で、ガンジーは、なんとかな、別にベッドの上に横たわってはなかったのよ。寝てはなかったんだけど、なんかね、で、ドアの方見たらガチャガチャされてて、で、ガンジーは最初、俺かヤスのいたずらかと思ったなって。うん、そうだよね、でも普通は。そのガチャガチャの後に第2弾とかがあるはずじゃない、うんうんうん、いたずらやったら、うんうんうん、でもそれがないから幽霊じゃねみたいなんでそこで怖くなってうわーみたいになったんだ。でヤスはもう気づいてたみたいな。ガチャガチャはお化けだろうと人だろうと怖いな。怖いよね。よく犯罪でもさ、うん、ガチャガチャやって、はい、開いたら、うん、そういう OK だという意味で、はい、例えば、殺しをしました、強姦をしましたみたいな犯人の供述とかがあったりするから、もしそれ鍵開いてたら、お化けは入ってくるのかな。どうなんだ。鍵閉まってたからガチャガチャで終わらせたんだけど。なんか確認しに来てるのかなと思ってんけどね。何？ホテルの支配人的な気分なのかな。今日何部屋待ってたから。なんか、働いてた人なのかなと思いつつ、別になんかその悪意みたいなもんなくて。うん、で、なんか確認しに来てんちゃうかなぐらいの俺の認識やってる。ただそのカタカナホテルのノブさんが泊まってた部屋はものすごいがっつり冷凍に入ってるから、
マジで窓の外にもいるし、みたいな。いや、そう、窓嫌だったのよ。でしょ、うん、あの廊下にもいるし、うん、なんだけど、うん、その両端にまで影響を何度か及ぼしたのかなっていう。だからまた私には感じられない他のなんか霊道なり、そこに住んでいるお化けだったりっていうのもいるんだなっていう。やだな、そのホテル。うん、教えるわ。絶対行かないよ。いや、本当に皆さんにね、教授さんに迷惑かかるんで、はい、あれなんで言えないんですけども、ということでこんな感じでですね、はい、今回はですね、なんかこうオカルトフリートークみたいな感じで進めていこうと思います。はい、次回もまたお楽しみください。ということで今回は以上でございます。ありがとうございました。